りがとうございます。とっても嬉しいです。もっと頑張りたいと思います。ワールドチャンピオンシップに出場するので、悔いの残らないような、人の心に残るようなダンスができたらなと思ってます。正直名前呼ばれた時びっくりして、毎年毎年もう上手なダンサー次世代の子たちが来てるので、なんかこう最優秀ダンサーに選んでもらえたことが本当に光栄です。追われる立場っていう風に今回考えてなくて、っていうのもなんかそのヘイバイ東京、今回のヘイバイ東京でグランドファイナリストが6人選ばれるっていうところで、6人に選ばれたらいいなっていう気持ちで挑んでたので、また今までとはちょっと違う感覚で行きました3回踊って、でも3回目が一番楽しかったかなって思います。ああよかった選ばれた、これ踊ったら終わりっていうはいめっちゃ楽しかったです。メフランのコスチュームは今回自分の中でテーマを時っていう名前を衣装につけてて、で去年の衣装が過去現在未来をこう材料で表現してたんですけど、その1年後の自分っていうのを今回イメージして作ってます。この24歳だった去年の自分とまた違うこの1年を振り返った自分の活動とかも含めて、また一個自分が新しくなったっていうところも表現してます。他の人とは違うものが着たいっていつも思ってるので、なんかこのヘッドピースはオーソドックスではないかもしれないんですけど、高さがちょっとあるような、いつものよりちょっと高さ出して、でこのブラのあたりを普通ブラの形にお花とか葉っぱとか縫ったり貼ったりするんですけど、なんか平面にしたいって思っちゃってよく見ると平面になってるんですけど、ここがなんか平面にしたいなと思って平面にしちゃいました。色も違くて、で大きい丸となんかちっちゃい丸とってよく見るといろいろな形が組み合わさって一つの飾りになってるって感じです。自分だけでしか、何だからっていう表現力っていうものが今回欲しくて、踊ってる途中に急に止まってみたりとかっていうところは今回あんまり不安だと途中でパッて止まって何かに次に展開させていくっていうのはちょっと不安でできないものだと思うんですけど、あえてそこをやってみるっていうところに今回頑張ってやってみたところではあります。あとはドラムビートが自分に何を伝えてくれてるかっていうところを汲み取って、もうひたすら楽しく踊ってるって感じですねまだ誰も見たことない景色っていうものを見て、それをダンスを通してみんなに伝えられたらいいなって思ってます。先生と一緒にメキシコのツアー行ったりとか、アメリカでツアーしたりとか、そういうところの経験っていうものを今回ヘイバイ東京のチャンピオンシップとか、あとワールドチャンピオンシップでその成果を出したと思うので、そういう風にして来年どういう年になるか自分でもまだ全然わかんないんですけど、そういう風に次の世代とか見てくださってる方々に伝わるようなダンサーになりたいです。いつも応援ありがとうございます。皆様のおかげで今の私がいます。これからもより一層努力して
こう進化し続けられるようなダンサーになりたいなって思ってます。これからもよろしくお願いします。